ワコンチグです、大変申し訳ないです、容量不足でね、取れなかったので最後までね、一段とあるの後編とは前回言ったんですけど、多分、3パートに、ね、分けて、クリアできたらいいなという感じで狙ってやっていきたいと思います。今カエルの途中、今スタート押せばカエルがクリアする、見ていただければこんな感じでまで進めちゃったんですけど、なんとかクリアできました。で、一段タワーの、実況を再開していくんですけど、再開っていうか、あのね、皆さんにとってはもうそういう詳しいことは言う方やっていこう。いや、これね、体力的にね、ちょっと休めたからいいんですけどね。だから多分休めっていう意味だったんでしょうね。そんなってやるから。はい、よ。A ボタンでやろう。さっき C ボタンでやったんですけど、押し込みが足りない。はい、最短5秒5秒リフト。ライフ1に対してね、ワンチャンあるからあれなんですけど、ライスしたところでライス出したところでやりますね。明らかにカーセルの速さに追いついてないよ。追っかけたらダメ。追っかけさせるね。おう、いいか。この音でうまく閉じんな、これ。電車、あ、12名増えてる。ここからいるんだろうな、また。やべ、パタンタ。はい、よしよし、今楽で。 EP 何もしてないのにゲームオーバーしてるのわからないけど、右に左に動いただけでこんなに翻弄できるんだよ、プレイヤー。やばくないですか。うん、これは厳しいね。ちょっとフリーでね、遊んで終わろうかなと思うんですけどね。それも締めの挨拶になって、はいはいはい、いいね。いや、追っかけてもダメな感じなんですよね、これ。秒数がやっぱ短いですね。ずっと一人の時に楽勝9でやってて、それでもいや、どうしようかな、普通5とかならできるのかなと思い始めたというかっていうところなんですけど、とりあえずね、クリアはできませんでした。ミニゲーム集をね、見ていただきたかったので、それはそれでいいんですけど、ちょっとフリー出てないゲームあるのかな。UFO はもういいか。UFO はいいかな。これ、フリーだとね、興ざめなんですよね、ちょっと。全部遊べちゃうってね。順番にやっていこう。やっていかないですけど、クレーンゲーム出たでしょ？ちょっと覚えて、パッと覚えてやってやるような。で、飛ぶっす。連打力が試される。あと、ルートね。これ、パターンゲーです。お城、団子、リズムゲー。リズムゲーといったら、多分、音ゲーマーが起こるんでしょうけど、目押ししてやっていかないといけないと。で、これは先読みゲー。先読みといっても、パターンがね、もう決まってるので、パターンというか、進路は決まってるので、それを計算してやっていく機関車。で、これ窓魔女。どちらでもいいんですけど、読み名は。あれですね、最後にね、コインはどこ行ったのっていうところですね。で、これサボテン。二酸化岩盤。記憶力。帰る。歯の宿。意外ときつかったわ。猿。あ、やってないのあったわ、左。猿は神経衰弱、見えてるバージョン。ごちゃごちゃしてる、ちょっとわからない。魚は、実は、出現して、左と右で分かれてるじゃないですか。左と右で分かれてるときに、左が止まった瞬間に左をパッて数えておいて、で、右の、他にパッと数えてっていうのやつなので、ちょっと分かったような感じです。でもこれパターンゲーだからねこれでクリアできたりするんですけど、表と裏のそうこういう感じでおせんべいが分かればいいんですけど、でかいって感じでね、ストーリーモードでというかアーケードモードでやるとね怒られたりするんですけど、こんな感じで
できちゃったりするという感じのせんべいですね。まあ、せんべいは一度沼にはまるときついので、即決、こんな感じで即決しましょう。これは多分悪い例です。いや、本当は実際は、あ、こうじゃんってやるゲームなんですけどね。そう、せんべい出てなかったね。せんべいはどうだろう、これね、これですね。これパターンです。いろいろパターンやるしかない、こういう。本当に極めるならば。ああ、か、ごませんか。そう、まあ、表と裏がね、すぐパッて見れれば、できるのかなと思います。両端な感じするね。違うね。右2個だね。3号か。左から数えて。で、これで1、2、3、4、5、6、7としたら、っていうところで。しません。あ、そう。説明してたので、完全に出してた。って言えば、まあ、指示出しもしやすいのかなと。統一すればね。一回の間に終わっちゃうね。あ、これか。そう、塩、ごまとか、だんだんわかんなくなってくるから、最初のもう、表の状態で、この状態でもう絞っとくとかと、あ、じゃあ、このノリ線、四角ノリ線はこれだな、という感じで。ぶっちゃけ、最高難易度でも、プレイヤー二人いれば、もう確実にできますから。やろうよ。いや、量よ、とか言ってた。そこはやろうよ、つって。打ち切ったな。もう即決が怖い。見ながらだったらできるんですけど、これとこれとこれ、あ、違うな、じゃあこれとこれだっていう感じで、潮線見てたと見せかけてのり線見てるっていうところで、まあクリアはしやすいんじゃないでしょうね。魚は説明した。これコマンドゲーで、条件絞ってっていうゲームですね。次でロケットは、2人プレイのが簡単。ただ2人で探すと、何何みたいな感じでごちゃごちゃになっちゃうので、まあチームワークが必要。ブレーキ、チキンレース、なんか2人ならどっちかクリアすればいいんですけど、1人だとあんな感じで激ムズになりますね。鉛筆、鉛筆、鉛筆できないかな。フリフリ天国出てなかったね。あとでちょっとやります。電車を数えるゲーでしょ。ワークはパターンゲー。あとは先読みっていうか、先読みればどのワークに入ればいいのか分かる感じで、で、UFO はランダムゲー、そうですね、運ゲーですね。先読みしないといけない。そう、これは打率が高ければ高いほどっていう感じ。打率が高い選手を選ぶ感じですね。ちなみにアーケードよりフリーの方が激ムズですね。あの、難易度がばらつくとパターンが見にくい。すごいよ。これ苦手なんだよな。やり直せないもんね。やり直しっていうかね、トップ画面本当なんですよね。2番だな。背番号2番だね。うん、そう、弾の数がね、違うんですよ。そう、だから、フリー、アーケードでやってれば、あ、この難易度ならこうだなとか、3回って言って、そう、8回しか投げないとか、6球しか投げないとか決まってるので、そう、分かりやすいんですけど、スルースルーしさ、一番人気がスルースルーしさ、スルーしなくて1。わかんないわ。100ともだから、これ。100ともですよ、これ。あなただけ見てるわけじゃないから。逆切れするやつに。これはわかんない。っていう感じでやっていくんですけどね。鉛筆もできないから、まあ、これも抜け出せないから、次間違えたら、ちょっとやめようかな。鉛筆はね、グリグリ、回すような感じで、やっていくので、それもね、ちょっと難しい風になってるんですけど、時計までね、ガシャガシャ。Twitter があったらね、お見せできたらお見せしようかなと思います。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。 See you!